鹿は雲の座敷で雲の柱を相手に一人でせっせっせをして遊んでいた。せっせっせ、一に立ち花、二に立つしぱて、三に下がり富士、四にししぼたん。立つしぱてというのは何のことかわからない。本当は柿つばたという花の名を間違ってそう覚えた。雲の上から村の女の子たちが遊んでいるのを見て真似て覚えただけだから。五つお山の千本桜、六つ紫桔梗に染めて。小さい手のひらをカタカタずつ打ちつけるたびに雲の柱が小さい音を立ててピチョンピチョンとかすかに鳴った。
鏡の真ん中にはかわいらしい顔が映った。けれども頭の真ん中に角が一本、ちょんちょこりっと盛り上がっていた。おしかはおっかあの方を横目で見ながら、兄弟の引き出しから赤い紐を出した。それから大急ぎで短い髪を上へかき上げると、角を包んで紐で縛った。角は隠れて、前よりもっと可愛らしい女の子の顔が映った。それを確かめると、おっかあに気づかれないように庭に回った。庭には水まき台がある。ここに登るとおとうに叱られるのだが、今仕事に出ていておとうはいない。水まき台の真ん中にはじょうろが置いてあった。このじょうろに触ると、それこそおとうの大雷が落ちて、耳がおかしくなるほど怒鳴られるのだが、おしかは構わず取っ手を取った。そして下界へ口を傾けると、さあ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 とかすかな音がして、少しの雨の細引きが下がった。着物の裾を器用に股に挟み込んで、その雨の細引きを、おしかはすらすら下界へ下った。やんだ。ひでり雨だ。狐の嫁入り室。村の女の子たちがパラパラっと来て、すぐ晴れた雨とまた日の出る空を見上げたとき、見慣れない女の子がそばに立っていた。頭の真ん中の髪を上げて赤い紐で結んでいた。オラもせっせっせの仲間入りさせてくろ。やだ、やんだおら。知らねえことは遊ぶなっておっかあがいつも言ってるもの。おしかの目に涙の玉が盛り上がった。かわいそうなこと言うな。泣きそうだろこの子。おらが遊んでやるべ。女の子の中にたった一人いた。東郷の男の子がそう言った。わーい、モスケ、そのわらし、めんこいつらっこしてるもんだから。んでね、したって泣けば哀れでねえか。ん？せっせっせやっか？お前、歌知ってっか？モスケがおしかに近寄って顔を覗き込んで聞いた。そしておしかが、うんとうなずいたときだった。青空で急にゴロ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 という激しい雷の音が鳴り響いた。あ、おとうがおらを探してる。おっかあはおしかの姿の見えなくなったのに気がついて、帰ってきておとうに言ったのだ。稲妻がひかひかひかと光った。おしか、おしか、おしかとおっかあが呼んでいる。雨がざんざか降り始めた。おっかあが泣いているのだ。女の子たちが雷と稲妻にキャッと叫んで雨の中を逃げ散り始めたとき、モスケはおしかを抱えて近くの森へ走り込んだ。髪と顔をつつっぽの袖で拭いてくれた。カランカランカラン、ヒカヒカヒカ。弟おっかあは必死になって探しているようだった。激しい雨に洗い出されて森の木の葉は光り出したが、
岩屋の中は薄暗くて、お父にもおっ母にもおしかは見つけ出せないだろう。お前、雷怖くはねえか？ん？モスケが覗き込んで聞いてくれた。おしかは冠を振った。なんかしてもらいてえことあったら言え。何でもしてやる。せっせっせ。モスケは呆れたような顔をした。寒いと言ったら自分の着物を脱いで着せてやるつもりでいたのだ。お前よっぽど好きなんだな。モスケは座り直しておしかと向かい合った。じゃあいいか、それせっせっせ。一に立ち花、二にかきつばた。モスケの声に合わせておしかも歌いながら、手をカタカタずつちょんちょんと打ち合わせ始めた。時々手の甲をちょんちょんと打ち合わせることもあった。五つお山の千本桜、六つ紫吉祥に染めて。そうやっているうちに、おしかは胸が甘くなって、目からポロポロっと涙がこぼれてきた。悲しいのではない。楽しいだけでもない。モスケの優しさが手を打ち合わせるごとに体に染み込んでくるのだ。バリバリバリダーン。岩屋の前の太いクスノキに火柱が立った。外へモスケが跳ね飛ばされて尻餅をついたまま空を見上げた時、天の高い高いところから綱で下がっている大きなカニが岩屋の中へ入るのを見た。カニはオシカの帯にしっかりと引っかかっていた。オシカはずんずん空高く手繰り上げられていった。声が確かにこう叫んでいるのを聞いたと思った。わらしこよ、おらの娘と優しく遊んでくれたな。礼を言うぞ。モスケはすっかり晴れ上がった空へ小さく小さくなって消えてゆく女の子を見上げていた。そして女の子が全く溶け込んでしまった後の青空に大きくかかった七色の虹の橋をじわっと涙の湧いてくる目でいつまでもいつまでも見上げていた。雷親父の音からお仕置きを受けた。お尻を叩かれるたびに小さな稲妻がひかひかと出た。それでもお鹿は悲しくはなかった。せっせっせをしたのだもの。モスケが優しく相手になってくれたのだもの。